地でつけ。遠方に敵艦を確認。発煙装置始動。前方から魚雷接近。前方に魚雷確認。前方に魚雷確認。右舷から魚雷接近。煙幕展開完了。敵の潜水艦を撃沈した。攻撃目標の座標を指定する。
エンジンブースト解除。優勢になりました。敵巡洋艦を撃沈。敵艦に攻撃を集中せよ。敵艦に攻撃を集中せよ。発煙装置始動。煙幕展開完了。勝利は目前です。
諸君、よくやってくれた。発煙装置始動。エンジンブースト始動。煙幕展開完了。対応完了しました。了解した。